まあ、前回やった時は、まあ、ギリギリで勝ったんですけど、でまあ、シンプルに裏を狙ってくることも多かったですし、それに対してタイミングよく走る選手もいましたし、であと守備に関してはブロックを作ってきてしっかり固めてくるかなと思います。そうですね、まあ、技術は高い選手なんで、まあ、そこでやっぱりしっかりボールを持たせないように、ボールを持ったら厳しくいくというところは徹底してやっていかなきゃいけないんじゃないかなと思います。はい、まあ、攻撃に関してはまあセットプレーとかで上がるチャンスはあると思うので、まあ、その時にタイミングがあればゴールは狙っていきたいと思いますし、まあ、守備に関して言えばいつも通りしっかりコンパクトにするように心がけて、みんなに声かけて、あとはボール入ってきたところは自分なりに厳しくやっていきたいと思います。いつも応援ありがとうございます。まだまだ厳しい状況ですが、これから一試合一試合しっかり勝っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。